どうも、陶芸家の青木亮太です。このチャンネルでは陶芸家を目指す人から陶芸を趣味で楽しみたい人までみんなが役に立つことを発信していきたいと思います。本日はじゃじゃん、だるまボールの作り方。今回はちょっと実物がなかったのでこの絵で描いてみました。やっぱみんなかっこいいだるまボールの作り方、重要な今回は3つのポイントをお教えしたいと思います。実はこれは伝統的ね、昔からずっと作り続けられている形なんですよ。特にね、漆とか金属とかではよく見る形になります。で、これを陶器で作るとどうなるかというと、お抹茶碗にも使えるし、あとまあ丼にも使えたりとかする、すごく重要なアイテムになりますので、皆さんチャレンジしてみてください。今回使う粘土が 700g、 いつものボールよりもねちょっとだけ 50g 多い。では行ってみましょう。土上げ下げ、上げ下げ。では行ってみましょう。まずシリンダーを作る。ワン、ツー、タオツーで粘土を泥辺をバーンと入れる。で、ご集中。下から伸ばすこと意識。はい、まずシリンダーができました。ではまず一つ目のポイント、見込みを少し広くする。じゃん。見込みとはこの器の底の部分を見込みと言います。ここをね、気持ち広めにグーグーグーと意識して広く作ってください。広くしないとどうなるかというと、この斜線のとこ、広くせずに上げていくと斜線のとこ、このようなカーブを作ってしまいます。そうするとここね、すごい分厚くなっちゃうんで、器自体がねすっごい重くなっちゃうから、ここちょっと注意点です。ではまず見込みを広くして作っていきましょう。いきます。見込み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 、こっからさらに広げる。見込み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 、はい、では上げていきます。見込みはできてからお腹の部分から上げていきましょう。お腹の部分から、はい、まずワンステップ目。はい、このようにねちょっと卵型になってますね。ポイント2つ目、最初から口元はすぼめで作ります。後からねこう広がったやつをすぼめようとすると、このボディのところがねガタガタガタってなって、なんかもうブヨブヨしちゃって、もう全然きれいにいかないんで、もうこういう口がすぼまったのを作りたいって時は最初からすぼめて作ってください。では行ってみます。てててーん、てててーん、チュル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 、会心会心。やっぱろくろ楽しいねこれ。あ、気持ちいい。会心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 、まあ、うん、美しいね。このようにもう一回り広げたいな。ちょっと今下土がね、ここの部分がまだ余ってる。ちょっと広げる、ちょっと集中するから、ちょっと黙るね。これバラッ、カモンメン、カモンメン。お、来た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 。おいしゃー、上手だね俺。そりゃそうだよね。はい、こんな感じで口は常にすぼめながらいきます。はい、じゃあちょっとここで次ね、固定で中をチュルーン、チュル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 ーン、シュッと綺麗にします。では最後の3つ目のポイント、今回こう広がってないから、この閉じたやつっていうのはたまにねパターンって中に倒れちゃう可能性が結構高いのね。この3つ目のポイント、口元の繊細な部分は、まあ、あのスポーツみたいなんだけど、ちょっと息をふーっと吐きながら優しくやると力が抜けて、あのブレずにいけますんで、いきますよ。今ちょっとブレてるけど直します。っていう感じでやっていきます。はい、ちょっとくちゃっとなったけど断面図見ていきましょう。断面図こんな感じです。
まず最初のポイントの1、見込みを広くします。でそこからこう均一に上げて、で最初からここの口がすぼまってます。で指はこうクロスして中指と中指でこのようにして上げてきます。で最後にこの固定でこう綺麗にシュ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 って上げて、最後口元はってやらないとぐちゃってなっちゃうんで、思いっきり力を抜いて仕上げてみてください。これがだるまの形をしただるまボールになります。はい、今日は以上です。こんなように皆さんまただるまボールぜひ作ってみてください。皆さん陶芸楽しんでください。これからもよろしくお願いします。チャンネル登録もお願いします。タオツータオツーおざし持って帰ろう。これもちゃんと焼き上げます。作品です、これも。